チャド、マギリ間に合うかな、村上。パドレスの間に、マチャドはパイレーツ戦で8回、1死2塁、1点もやりたくない場面でとんでもない守備を見せた。三塁線をほぼファールグラウンドに切れていく打球に、マチャドの体はファールグラウンドに出る体勢で捕球。体をひねりながら投げた送球はノーバンで1塁に到達し、微妙でもないタイミングでアウトとなった。メジャーで日本人が打ち足で通用したことはない、つまりしっかりとレギュラーに定着したことはないが、このシーンを改めて見ると、その理由がよくわかる。レベルの差というか、そもそも持ってる方とスナップの強さの差が違いすぎる。この投げ方は背筋の分厚さもかなり影響してそう。そもそもフィジカルが違うよな。マチャド190センチ、分厚い体に見えるけど高さも大谷レベル。それで動けるんだもんな。まあ、マチャドは GG2 回だからな。しかもホームラン300本超えだぞ。比べてやんなや。村上とか岡本レベルがガチ打ちできるレベルじゃないわな。取ってから速いは肩強いはセクシーすぎる。メジャーってショートもだけどサードが一番魔境な気がしてる。肩とスナップの連動が日本人には不可能。胸を一回りでかくしてなんとかなるかなって感じよな。でも守備だけなら胸は通用しそう。岡本のファーストコンバートはメジャー移籍準備としてはありだけど、さらに外野へのコンバートが必要だな。三塁の守備だと岡本、村上だったけど、それでも岡本でも全く通用しないだろうな。村上は今から外野ならしとけ。村上はそもそも捕球さえままならないのに、タイミング遅れて捕球したらほぼアウトにできないからな。村上なら岡本の方がメジャーで活躍できそうな気がする。鈴木誠也と競り合うレベル。村上はガチで絶望みたいな感じで帰ってきそうよな。しかもサードは無理だし、ファースト DH なんてありえないから、どこ守るんだよな。今のうちから吉田さんに連絡してレフトの守り方聞いておいて方がいいけど、吉田はレフトで逮捕された。外野の守備も普通にレベル高いよな。環境の過酷さがある気がする。球場変わりまくるし、日差しとか距離感とか、聖夜があんなにコロコロすると思わんかった。管理人のつぶやき、メジャーのサードって本当に魅力的ですよね。なんか日本だとどやりそうなレベルの守備を平然とやってのけるあたりがかっこよすぎます。まあマチャドも若干どやってますが、オリックスの宗選手もですが、スナップを効かせて下から切るような感じで投げて余裕でファーストに届くのがかっこよすぎますよね。野球が好きなみんなはポチッといいねとチャンネル登録よろしくお願いしますのだ。ではまた次回の動画で会おう。